マヨネーズ味のイカマヨネイカの当たり目じゃな。明太マヨ、からしマヨなど噛むほどに味が変化し、味のベールを脱いでいく。その形、味の変化はマトリョーシカを思わせる。いただきます。7つの味を楽しめる虹の実ワインにぴったりのつまみだな。いきなり明太マヨネーズからからしマヨネーズに変化した。今度エビマヨネーズの味だ。イカなのに。